どうも、開封新田 TV の新田です。ポケモンカードを始めるに至ってね、クローゼットを整理してポケモンカードを探し出したんですけど、それに大量の遊戯王カードも一緒に出てきたんですよね。まあ前ね、僕遊戯王やってたんで、まあ、遊戯王もね、ちょっとやってみようかなと最近思い始めたんですよね。これまあわからないですけど、遊戯王ゼアルのレガシーオブザビリアント、これをね、まあ早速ね、近くのコンビニで4パック買ってきました。久しぶりにこの遊戯王カード開封したいと思います。遊戯王のカードはポケモンカードと違ってちょっとちっちゃいので、やっぱこうやってねハサミで開けやすいんですよね。ポケモンカードはギチギチにパックに入ってるので、ハサミで切るのはだいぶリスクが高いので、こっちは切りやすいですね。まず1パック目、何が出るかな。全然モンスターとか分からないんで、そのところはご容赦ください。いいのが出たのか、悪いのが出たのかよく分からないので、キラだけではキラが出た時点で喜びます。はい、これは何、武神器、武神器かな、武神器やつか知らない。まあ遊戯王はね、1パックね絶対キラが入ってるけど、まあゴーストリックミュージアムっていう漫画で出たけど、森の聖獣から全然わからない。今の遊戯王は本当によくわからないわ。だいぶ前にやめたからちょっと全然わからないですね。はい、1パック目でした。2パック目ですよ。ちょっとなんかいいの当たりたいですね。当てたいです、強いやつ。あ、使えた、よし。全然わからないですね。なんかやっぱ遊戯王はちょっとやっぱリアリティがあって、お、なんかすごい、なんだこれ、これキラじゃない、いやキラじゃないか、お、なんかキラと握玉、なんかやっぱポケモンとは違って可愛げみたいなのはないですね。で、かといってかっこいいとかいうのもないですよね、遊戯王。やっぱなんかそういう感じは、エジプトを連想する感じですね。はい、2パック開けました。ちょっといいの当たりたいね。ちょっとキラでもなんかすごいなってやつを当てたいです。ほんと3パック目は出るか、なんだこれ、わからないよ。全然なんかこういうなんか意味不明なカードがあるっていうのもなんか遊戯王っぽいよね。これはいいかな。これは全然、ほんと全然わかんないわ、全然わかんない。まあ最後のパックになるけどね。最後のパックです。微妙だな微妙すぎてちょっとなんか何も言えないんですけどね。はい、ちょっと一つずつ言っていきましょうか。なんかコメントしづらいわ。ポケモンカードみたいに分かりやすくないから、全然分かんない。4パック買ってみたもののちょっとよく分かりませんでした。ちょっと詳しい方はちょっとぜひ下のコメント欄に書いてください。ちょっと全然分かりませんでした。本当なんか下手なレビューですいませんでした。ということで、今日はこのパックを久しぶりにね、もうだいぶ久しぶりに遊戯王カードを開けたお話でした。ご視聴いただきありがとうございました。